皆さんこんにちは、さくやです。さて今回もコードベイン遊んでいきましょうということで、まあちょっとレベル上げとかしたんだけど、やっていきます。さてさてって感じですね。降りるのか。早速降りてみるか。全部敵か。備えあればな。はい。これ何なんだろうね、この演出。条件がよくわからないけど。まあ、いや多分こっちもなんかあるっしょ。天乗りで行きます。あはは。どっち行くかは任せる。あら一体なんだ。あら一体なんだ。あの白いのは眉か。解放。いやなんかやべえだろ。これなんかやべえだろ。雰囲気が。なんか出てくんじゃないの。いや、離して。先を越されたか。仕方ない。力ずくでも。待て、この場所は。くそ、さっさと来い。お前の血がなかったら仲間たちが。うわっ。やつを安全な場所に。たく世話の焼ける。狂い咲く特徴。どうやって倒すのこれ。えいっ、えいっ、えいっ、えいっ。まあ、ゴリ押しだよ、ゴリ押し。いってててててくらってる。いつもいる回復。いや回復が少な。なになにこれ、なにこれ、なにこれだよ。ヤクモ頑張れ。まあ幸い敵一体なのがまだいいね。なにこれ、近づけねえぞみたいな。回復しとくか。再生力の残り気をつけろ。ちょっと今キャンセル食らった感じ。今の付属剣のって感じ。再生しろ。その言葉の通り再生したけど回復力が少ない。ほら地味だな。気づいたか。お前らはさっきの。あの女はどこにいる。答える。あの女をどこへやった。彼女は俺たちが引き取らせてもらう。あの人間は俺たちのもんだ。力ずくでも。人間は物じゃない。彼女たちには平等に生きる権利がある。この偽善者どもが。何が平等だ。餌にして何が悪い。人間どもを守ってんのは俺たちレブナントだ。俺たちはどうして墓場から叩き出された。
誰のために何度もクイーンに殺された。のたうち回るほどの血の渇きは、ロストに落ちるこの恐怖は、一体誰のためだ。全部人間のためだろうがよ。だったら俺たちに血で奉仕するのが人間どもの役目だろうが。だからって人間を好きにしていい理由にはならねえだろう。レブナントには平等に生きる権利はないのかよ。俺たちだって好きでこんなこと。それだけあれば一月は持つはずだ。ちょっと待てよ、それって。その代わり二度と俺たちの前に現れるな。次はないぞ。お前まさか石剣の。しばらくは節約生活だな。別に気にすんな。なくなったもんはまた探せばいい。終わらせてみせるぞ、いつかレヴナントの苦しみを。まあそんなわけでヤドリギちゃんってことでね、はい。まあ今回はまあボス攻略ってことにしとこうか。ね、なわけでキリがいいとかそういう人員じゃないけど、また次回続き遊んでいきます。よかったらコメント、評価、チャンネル登録お願いします。ではね、また次回のゴールドメインでお会いしましょう。今回はこの辺で。